やるな。灼熱の炎で全てを飲み込め。勉強した甲斐があったかな。集いて竜巻となれ。たける炎の力よ。我が敵を撃て。我が敵を撃て。ボーゼル。あおお。陛下のカリスマに我が知略が合わされば、どっちにしろおしまいにしてやるぜ。てやっ帝国の力。なぜ今さら戦場へ来た。アルハザードは危険なの。
の力を。かの者の剣となる。さあボーゼル、お酒そう言っている。疲労している。さあ俺の剣を受けてみろ。先行よ、ほとばしろ。風よ、集いて竜巻となれ。我が敵を討て。